あれこそあれじゃない。なんかダイヤの指輪みたいだった。どんどん、ピカピカ、どんどんだね。ママ来てよ。ブブ。パパ来てよ、パパ。パパ来てよ。開けてないけど。綺麗。綺麗だな。来たね。また来た。パパ。ドーンって言うと。ドーン。出たドンコ。どういったかね。どういったかね。色がね、美味しそうね。関係性が強いな。綺麗。豆はね、残ってるね、色が。なんだこれ。音だけだったけど、こうしてね、見てみるとやっぱりね、いいのは見てるよね。これ、ななちゃん。競い合ってんですよね。